2019年7月の17日、香川県立瀬戸内海歴史民俗資料館を訪ねてみました。真夏の盛り、梅雨明けです。暑かった一日でした。さあ、駐車場に車を置いて、この歴史的資料館、いよいよ足を踏み込むことにします。この日平日でもあり、人気は全くなかったです。で、館内でも一人二人は見かけましたけど、閑散としてました。まあこういう建物県内にいくつかありますけど、ここは屈指ですね。建物も立派です。おごることなく、どこか重厚感があり、資料館としても秀逸だと思います。さあ、ぐるぐる周辺を見渡してエントランス入っていきます。この建物、公共建築100選に選ばれてます。独行桃剪定の作品として有名です。県内にはこのような独行桃の剪定作品、なんと200数十ある中に4つ選ばれてました。香川県庁東館、百十四銀行の本店、坂出市の人工土地、そしてこの瀬戸内海歴史民俗資料館、やっぱりさすがだなと思います。さあ、館内展示物を見渡してます。まあ全て模造ということでなく、現に活躍していた木造船、その他漁業に関連した漁船ですね。漁船とか漁具です。県内に限らず、瀬戸内沿岸さまざまな地方から集めてきたということのようです。はい、これは中2階へ上がってます。こういう、これはいろいろな生活用具、こういうのも見かけたことがありましたね。これ動物たち、これは島のばあちゃん、おばあちゃんですね。はい、大変な時代やったと思いますよ、これはね。はい、狭い斜面、休憩車地をさまざまな工夫して生活を乗り切ったということでしょう。はい、大漁旗、はい、これもね、実際使われていたものです。店内ゆっくり見たらとても時間がないです。刺し子どんざ、あー、これは刺し子ですね。はい、綺麗な模様が入ってます。耐久性高めるためデザインもあったかもわかりません。タイヤ網の様子ですね。はい、これも、ああ、これ旭日旗みたいなのが見えてますね。やっぱり戦犯旗じゃない、やっぱりおめでたいんですよね、旭日旗。もうこういう宣伝、古い時代から使われてたということでしょう。まあ戦犯旗なんてね、どこかの国が言ってることで全く関係ないですよね。おとしめるばかりです。館内一巡して別館の方へね、渡っていきます。はい、いろさまざまな連携した各地の催し物の案内なんかもあります。はい、右側は木造漁船を作る工程を一部表現してます。面白い形してますよね、これも。軍船模型、
後期北前型弁財船雛形、こういうね百石船言うんですかね、和船の雛形、はい、これもそうですよね。はい、これは4隻ともお世話になりました、昔。はい、歩行航路ですね、旧国鉄に使われてた船です。一部はフィリピン、東南アジアの方に渡ったみたいですね。無敵、はい、中庭が見えてますね。はい、これもね、まあちょっと見えました、精巧な模型でした。はい、機関船、ああこれはね、あの砂糖の絞り機、砂糖きびの絞るやつですね。八島の四国村でも見かけました。同じ、全く同じものでした。さぬき三徳、塩作り、塩田、市場化、確かにね、国鉄宇多津駅から北側に塩田が広がってました。今は 新都市みたいなことになってます。はい、ゆっくり、館内ね、多少段差はありますね。こう、緩い階段が何段かありました。これは農家の遠見、遠見ですね。こういう風景、小さい時に見た記憶があります。横津の獅子台、随分江戸時代末期ですね。これ、古いです。はい。はい、これ海底、足が見えてましたね。重りでしょうね。はい、まだ会場があるんですけどね、上行って展望台があります。今回は訪れてません。中にはここにもね、いろいろなお地蔵さん、何言うんですかね、道祖神というんですか、各地道路工事なんかで支障したものを持ってきとることでしょうかね。長石88箇所の遍路道にあるというもんですね。右左左右行き先を示しています。はい、まあ基本鉄筋コンクリート道ですが、ああいう石張りにして趣がありますよね。はい、天井低そうに見えますけど、実際には3メートル十分越してますよ。建物自体大きいですからね。はい、灯台なんかも置いてますね。はい、はい、階段を降りて、もう、大きな怒りが見えてます。海に関係したものばかりです。五色台、非常に僕は大好きな風景ですね。これはドローンで撮りました。ご視聴ありがとうございました。十分説明できませんでした。